おはこんばんは、オリーブです。今回は JB233 型のジムニーのタイヤを買ったので、組み付けて取り付けていきます。はい。ということで今回は大まかにチューブ式ビード上げのやり方となんでタイヤは対角締めが必要なのかについて素人なりに解説というほどではないですが説明して作業していきます。間違ってたらすみません。むしろ良ければコメント欄で教えてください。で、チューブ式ビード上げについてはここ危険だよっていう説明もあるので飛ばさずに見ていただければと思います。はい。で、なんで今回チューブ式ビード上げをするかなんですが普段はこんな感じでパーツクリーナーで爆発式のビード上げをしていたんですが、ジムニーのタイヤだと映像みたいに何回やってもうまくいかなかったんですよね。原因としてはタイヤの梱包状態や品質によってビード幅が狭くなっていたり、タイヤとホイールの組み合わせによってこのように隙間が大きくなる場合があります。その結果、この隙間から圧力が逃げてしまいビードが上がりにくくなるんですね。なので、その対策としてチューブ式のビード上げという方法を取りました。それでは作業を始めていきます。じゃあまずはタイヤを組み付けていきます。そしたら組んでいこうかな。このタイヤは表と裏がないからそのまま組んでいくかな。バルブと黄色い目印の位置を合わせまして、そしたらタイヤを組めたのでチューブの準備をしていきます。今回はタイヤとホイールどちらも16インチのものに対して14インチの自転車のチューブを使っていきます。はい。で、この自転車のチューブの入手方法なんですが、14インチのサイズは最初複数のホームセンターで探したんですが、意外と売っていなかったので、店舗で買うなら自転車屋さんがいいと思います。で、後でチューブを抜き取る作業があるので適当なオイルを塗ってしまったんですが、本当はタイヤ用のビードワックスという潤滑剤があるのでそちらを使っていただくといいかと思います。そしたら次は事前にチューブに空気を入れておきます。自転車用のバルブなので自動車のエアゲージのアタッチメントと合いません。なのでエアダスターで直接空気を入れていきます。ここに当てるだけですね。こんな感じである程度膨らませたらホイールにはめていきます。はめる場所はホイールのここの溝の部分ですね。膨らまさないでもはめられますけど、ここの溝にはめるには膨らましてからの方がやりやすいと思います。そしたらはめていきます。意外と伸ばしても破れないですね。はめるとこんな感じですね。そしたら今から空気を入れていくんですが、どれぐらい入れるかというと、だいたいタイヤが少しペコって押されるぐらいですね。今からここに空気を入れるので、その様子を拡大で見てもらおうと思います。今みたいな感じでチューブを膨らませておくといいのかなと思います。はい。で、今回注意点が2つあるんですが、1つ目の注意点がこのタイミングです。今から空気を入れてビードを上げていくんですが、自転車のチューブの押し具合が足らなくて、ビードが上がらない場合は、ホイールとタイヤの間に手を近づけて、チューブをいじらないようにしてください。不意にビードが上がる可能性もあるので、危ないということですね。もし空気が足らなければ足して入れすぎたら慎重にチューブの空気を抜くのがいいのかなと思います。ただそのチューブの空気の抜き方にも注意点があるので後ほど説明します。そしたらこの状態で空気をタイヤに入れてビードの方上げていきます。エア圧は 0.7MPa で調整していますね。で、このチューブを抜かないといけないので最後までビードを上げないようにエアを調整して入れていきます。少し今ビードが上がりましたね。もうちょっと入れていきます。こんなもんかな。そしたら空気を抜いてチューブを外していきます。はい。で、注意点なんですが、バルブを抜くときにここに圧がかかっているので、ここのネジを外すと中のバルブが勢いよく飛び出してしまうので、バルブのここを押さえながら回していきます。はい。それともう一つ補足なんですが、保護メガネを着用してバルブが自分の方向に向かないように作業した方がいいですね。理由は後ほどわかります。
はい、何事もなかったかのように空気が抜けたんですが、最初はバルブを押さえずに回してしまったんですよね。で、もしバルブを押さえないで回すとどうなるかもご覧ください。はい、めっちゃ危ないですよね。なぜこんなことになってしまったかというと、最初は撮影と作業に頭を回してて、こんな当たり前のことに気づけなかったんですよね。自分で何でも作業される方は、バルブの頭を押せば、チューブから空気って抜けるんじゃないのって疑問に思う方もいるかもしれません。実は、今回使ったバルブの種類に秘密があるんですよね。タイヤのバルブは、A 式、普通式、米式と、主に3種類あるんですが、このうち多少手順は違いますが、バルブを押して空気を抜くことができる種類は普通式と米式だけになります。で、今回使ったのは大衆向けの自転車のチューブで多く使われている A 式というバルブなんですよね。このバルブ、実は空気を入れるのは簡単なんですが、空気を抜くときにはここを回して取り外さないと空気を抜けない仕様なんですよね。なので、わざわざここを回して空気を抜いていたわけですね。そしたら空気が抜けたので、チューブの方外していきます。はい。で、使い終わったチューブはこんな感じで畳むことができるので収納がしやすいですね。あとはタイヤに空気を入れていけばスピードが上がりますね。そしたら空気の方入れていきます。これで完全にスピードの方上がりましたね。そしたらちょっと空気入りすぎなので適正な空気圧に調整していきます。あとはエアーバルブのキャップを閉めて、ネジ山のところだけは集中的にパーツクリーナーで洗いたいと思います。よし、 OK。 はい、そしたらこんな感じで両側ともスピードが上がってますね。はい、ということでここからは少し番外編なんですが、こちらですね。これタイヤがパンクした時の車載用のエアコンプレッサーなんですけど、この簡易的なコンプレッサーでもスピードが上げられるかちょっと実験してみたいと思います。よし、やってみよう。実験開始。スイッチオン。はい、これ結果から言うとダメでした。チューブの空気を足したり、足で踏んで隙間を埋めたりしたんですが、それでもビードは上がらなかったんですよね。で、原因を推測してみると、今回は普段使っているコンプレッサーの設定を 0.7 メガパスカルに設定してビード上げをしていたんですが、この車載用のコンプレッサーはメーターを見てみると、エアー圧が 0.5 メガパスカルまでしか上がらなかったので、力が足りなかったのかなと思います。はい、そしたらここからはなぜ対角締めをするのか、その理由を説明していくんですが、当日風が強かったので図解とナレーションで説明していきます。図は目で見てわかりやすくするために大げさに書いています。この黒で書いてある枠がこの角度から見たタイヤですね。で、青いのが車体側のボルトで、赤いのがホイールナットです。1番の状態はまだホイールがグラグラで何もしていない状態なんですが、この状態から対角締めをせずに1箇所だけナットを締め付けていくと、2番みたいにホイールが傾いていきます。で、そのまま対角側のナットも締めていくと、図の3番のようにホイールが歪んだ状態で取り付けることになるか、もしくは歪んだ力がかかったまま取り付けることになってしまうんですよね。で、そもそも2番みたいにホイールって傾くのって感じる方もいると思うんですけど、そういう方はこういう平らなナットをイメージしているかもしれません。ですが、実際には自動車で多く採用されている方式はこういう形のものになりますね。黒い線で書いたところがホイールなんですが、ナットを受け止めるところとホイールナットはこういう風に斜めに加工がされているんですよね。この加工されたところをテーパーと呼んだりするんですが、このテーパー同士の噛み具合が仮締めをする前は不安定なので、不安定なまま1箇所だけ強く締め込んでしまうと2番の図のようにホイールが傾くんですよね。なのでそれを防ぐために均等な力でナットを対角に仮締めして、その後に本締めをするという手順を踏んだ方がいいと言われているんだと思います。ちなみにですが、最初の方で説明したこの平らなボルトやナットは対角締めしなくていいのっていう話なんで
ですが、一箇所だけ強く締めてしまうと、図のように強く締め込まれた一箇所に素材が引っ張られて歪みが出やすいので、やはり均等に力をかけることができる対角締めをすることが多いようです。そしたら今度は仮締めする前のテーパーの部分の噛み合わせがどれぐらい不安定なのかを目で見れるような実験をしてみます。それでは人中リフトで車体を上げていきます。そしたらタイヤの方外していきます。硬くない？実験開始パート2。はい。で、今ホイールはナットは軽く締めたままで、タイヤはグラグラの状態になっています。そしたらこの状態でナットをここから手で一つずつここまで締めていきます。手で軽く締めました。そしたら最初のナットに戻ってみると、最初のナットは動きませんね。2つ目のナットを動かしてみると少し動くんですよね。3つ目のナットも動きますね。4つ目も動きます。はい、こんな感じで最初に締めて落ち着いたナットが後から締めたナットのホイールを押し込む力によって緩んでしまうんですよね。対角締めをしても最初に締めた方のナットが緩む現象は起きてしまいます。なのでナットとホイールの接触面が落ち着く程度の力で対角線上に仮締めをしていく必要があるんですよね。ちなみに仮締めの話をしましたが、最も理想的な締め方は車体を浮かせたまま対角締めで本締めをすることなんですよね。車体を浮かせていれば余計な力がタイヤにかからないので、ホイールのボルト穴の中心とナットの中心を合わせやすくなるからなんですが、実際はタイヤが回転してしまうのでやらないですけどね。タイヤの回転を止めながらやればできるかもしれないですけど、そこまでやる人はいるのかな。で、普段はタイヤを浮かせたまま仮締めをしているんですが、今回は少しちゃんとした方法で仮締めをしていこうと思います。車体を下ろしてタイヤを地面に軽くつけたまま仮締めしてから本締めする方法があるみたいですね。まあ普段そこまではやらないんですが、今回試しにやってみようかなと思います。はい。で、これから仮締めをしていくわけですが、4本のボルトのタイプは対角締めの順序がシンプルですが、今回のような5本ボルトになると迷いやすいですよね。この場合は星型を描くように対角で締めていくことで均等に力をかけることができます。そしたら軽くまず締めていきます。タイヤを軽く地面につけてから仮締めをするんですが、さすがにタイヤがグラグラのまま下ろすわけにはいかないので、浮かせた状態の段階である程度はナットを締めておきます。つまり仮締めの仮締めをしている状態ですね。だから仮締めの仮締めが仮締めをはい。そしたらこの車のホイールの本締めの締め付けトルクは95ニュートンなので、分かりやすくだいたい半分の50ニュートンでナットの仮締めをしていきます。よし、やるか。はい、この道具は工具につけて設定をすると、設定した力でボルトやナットなどを回した時に音でお知らせしてくれるものになります。デジタルトルクアダプターというやつですね。あとは完全に車体を地面に下ろして本締めをしていきます。はい。ということでいかがだったでしょうか。今回は自転車のチューブでスピードを上げする方法と、なんでタイヤは対角締めするのかを話しましたね。次回はボートの動画ができたらいいんですが、いろいろな状況でやりたい順序でやりたい作業をできないってこともあるので、他の動画になるかもしれないし、どうなるかわかんないですけど、まあできればボートの偽装の動画をやりたいと思います。整備って本当にいいですね。さよなら、さよなら、さよなら。風強いな。